れでわかるアルフォンス・ミシャ。フランスで活躍したチェコの画家ミシャ。チェコ語ではムハと発音するそうです。アール・ヌーボーの代表的な画家ですが、晩年は全く違うタイプの絵を描いています。では始めます。1860年、オーストリア帝国領のイバンチェに生まれる、現在のチェコ共和国の地域です。父は法廷の案内係で、母は製粉業者の娘、謙虚で倹約家な家族でした。1871年、ブルノ中学校に入り、教会の聖歌隊の表紙を書く。幼少期からドローイングの才能を発揮していました。その後、中学校を中退し、地方裁判所で働く。1878年にプラハの美術アカデミーに入学を希望するも不合格。翌年19歳でウィーンに行き、舞台装置工房で働きながらカンのデッサン学校に通う。この頃、ハンス・マカルトの作品に触れ、多大な影響を受けます。1881年の暮れ、工房の最大の得意先であったリング劇場が焼失してしまったため、ミシャは職を失います。モラビアの南部の国境の町ミクロフへ行き、フリーランスで装飾芸術や肖像画を描いて生活をするようになる。1883年、ミクロフであったエゴン伯爵がパトロンとなる。25歳の時、エゴン伯爵の援助でミュンヘン美術院に入学。そこにはチェコ出身の画家も多く、チェコの学生クラブを設立し、プラハの民族主義的出版物など政治的なイラストを寄稿していました。ミュンヘンでの生活は充実していて、ミシャは気に入ってましたが、バイエルン当局が外国人学生や移住者に対して移住制限を始めます。そこでミシャはエゴン伯爵の支援のもと、1887年にパリへ移ります。28歳の時、パリにてアカデミー・ジュリアンに通う。1889年の終わり頃、彼のパトロンだったエゴン伯爵は奨学金を打ち切る決断をしました。理由は不明です。ミシャが30歳になる頃でした。パリでいきなり極貧になったミシャは大規模なスラブ共同体の助けとなる避難所を発見します。1890年、ミシャは人気週刊誌ラビーでイラストレーションの仕事を始めました。ミシャはこんなことを言っています。サロンを訪れる限られた人々のためではなく、民衆のための芸術に奉仕できることを嬉しく思う。私が目指すのは民衆の近くにある芸術である。ポスターや広告、パッケージなど一般の人々の目に触れるもののデザインをしました。インテリアに使われる装飾パネルはものによっては1000枚単位で印刷され、価格も1000円前後の手頃なもの。お金持ちでなくても買える値段でした。大女優サラ・ベルナール主役の芝居ディスモンダのポスターの仕事を急遽任されるようになる。実はこの時年末年始で休日だったため、ポスターを制作するグラフィックデザイナーがなかなか見つからなかったそうです。ベルナールが電話をかけた時、たまたまそばにいたのがミシャだったとか。そして1895年1月1日にはパリの街頭にこの人目を引くポスターが一斉に貼られ、大きなセンセーショナルを巻き起こし、ミシャは一夜にして有名人となります。1904年、アメリカに招待される。上流階級の人々の注文肖像画を描き、制作資金を集める。アメリカに渡った理由は単純に資金集めだと言われています。スラブ民族1000年にわたる大女子誌の絵画化構想を抱いており、そのための資金が必要だったそうです。1906年、ミシャはプラハでチェコ人のマリア・ヒティロバーと結婚。マリアはパリ時代の教え子で、1906年から1910年までは2人はアメリカに移住。滞在中にニューヨークで長女ヤロスラバが誕生。1915年には長男ジリが誕生。ジリは後に記者、ライター、劇作家となり、父ミシャの自伝的小説と研究書を出版しています。スラブ女子誌を制作するためのアトリエを兼ねた西ボヘミアのズビロフ城に住む。
スラブ女子誌の基本寸法は1点が6メートル ×8 メートルという巨大なもので、スラブ民族の歴史とチェコ人の歴史各10点ずつの全20点。かなりのスペースと時間が必要ですね。最終的にこのシリーズが完成するのは1926年です。1918年第一次世界大戦後、オーストリア・ハンガリー帝国からチェコスロバキアが独立すると、ミシャは新しく誕生した国家の公共事業に多数関わるようになる。プラハ城を主題にした郵便切手や通貨、さらに国章などのデザインをはじめ様々な仕事を担いました。1921年、スラブ女子誌5点をシカゴ美術研究所とブルックリン美術館で展示し、60万人の観客を動員します。1939年、ナチスドイツによってチェコスロバキア共和国は解体。ミュシャの絵は国民の愛国心を刺激するものであるという理由で、ドイツ軍によりミュシャは逮捕されました。釈放されて4ヶ月後に体調を崩し、祖国の解放を知らないまま生涯を閉じました。78歳でした。お疲れ様でした。では最後にミュシャの作品を見てお別れいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。